はい、竹首脳場です。午後ね、田んぼへ行ってちょっとわらを束ねてきたんですが、ちょっと今日は天気良すぎます。18度から19度あるのかな。ちょっとやったんですけど汗かいちゃって、この時期ね、汗かくと夕方寒くなっちゃうんですよ。まあ下着を取り替えればいい話なんですけどね、ちょっと体調不良になってしまうので、ちょっと今日はね、バラの束ねるのを諦めて、午後はね、このもみ殻の散布をやりたいと思います。まず、袋に入れるところからですね。今日は天気いいです。今の時期18度、20度近くあるんですからね、すごいよね。よいしょ。4袋詰めましたんでね、これを、畑へね、散らすところへ持って行って散らします。動画の方はね、一回止めます。はい、さつまいもの跡地ですね、ここへ、先ほどのもみ殻を巻きたいと思います。じゃあ持ってきます。
はい、こんな感じでね、巻いていきます。ビデオの方は一旦止めます。はい、一輪車でね、4往復しました。まだちょっと残ってるんですけどね、まあ今日は、ここで、終了になります。残り明日やって、明日オートカルチ入れられるかな。そんな予定で行きたいと思います。まあ時間の方はね、たっぷりあるので、まあ慌てずにね、のんびりとやっていきたいと思います。今日のもみがら散歩はこれで終了になります。お付き合いありがとうございました。